はい、皆さんこんにちは。今日お腹筋とですね、筋トレについて、語りたいと思います。筋トレっていうと、皆さんはですね、どういう方法で筋トレをやっていますか？自分はですね、だいたい2004年から始めまして、今年で筋トレを開始して13年目になります。最初はですね、ホームセンターでですね、鉄アレイを片方5キロでもう片方5キロ5キロずつ買ってきて左右でやってたんですね。で、2004年2005年なんか外でね、こう夜の街灯の下でこう鉄アレイを持ちながら走るっていうね、外で、あの自分家庭があったんで草むらのところでこう走り回ってですね、それ一時期体重を25キロも落としてですね、シェイプアップっていうか、周りから痩せすぎたってね、あの保護者まで話がいっちゃってね、なんか心配されましたけど、で、極端、僕なんか極端なね、結構そういう筋トレしちゃうんで、でお腹筋してる時僕なんか筋トレをするとですね、なんか肌が白くなるんですね。だからそういう効果があるのかなって、お腹筋と筋トレってあながちね、こう無関係ではないのかなって思って、去年お腹筋プラス筋トレをね、やってみて、会社から帰ってきて腹筋50回腕立て伏せ100回から150回ぐらいやって、それでスクワット、あの実はスクワットとかやるとなんか1日で普通に体重1キロぐらい減っちゃって、あ、2日か3日でか、結構あのしゃがむ行為ってあるじゃないですか。例えばあの厨房なんかでこう料理人が下からお皿を取り出すとき、しゃがんで取るときなんかこう膝を曲げてまた立つっていう、そういうあの地味な動作が結構いい運動になるんですよね。で、自分もジムとか通ってた時があって、ああいうデッドリフトみたいなとか、あとバーベルとか100キロ上げたりもしてましたし、あとなんだろう、こうマットの上で準備運動とか、あとは懸垂とか、あと足をこうグーってやるやつで引いて、であとこうこの上腕胸のとこ鍛えるやつ、大胸筋か、鍛えるやつ、あの前にフンフンって持ってくるやつとかやりましたけど、自分はね13年間筋トレをやってますけど、筋肉がね柔らかくつくんです。だからあんまつかないんですよね。だから一旦諦めてまたやってね、また再度 やってその繰り返しでここまで来たんですけど、あの非常にね、男性でお腹筋してる人ってね、筋トレをねあのした方がお腹筋効果が上がるって、これはね、これは真実、事実ですね。あのやっぱテストステロン上がります。はい、あの闘争心が出てくるんだよね、なんか。はい、あのなんていうのかな、こう僕もね一時期はプロテインとかああいうそういうの飲もうかなって、なんかこう矯正剤とか、なんだっけ、あのあのドーピングでやるやつ、ステロイドとか考えたこともあったんですけど、筋肉があんまつかないもんでイライラしてね。だけどあんまりね一気にバーってやっちゃうと逆に筋肉って傷んじゃってつかないんですよね。だからこう筋トレするのにも1日何回かって決めてね、3桁じゃなくてまずは2桁からとか、そう、こまめにやっていくのが、水分補給と同じでこまめにやっていくのが効果的だと思います。あと、お腹筋してる時食べ物をね、鶏のささみとか、自分はケンタッキーですね、筋トレしてる時は必ずケンタッキーに行きます。それで大体骨なしチキンを選びますね。はい、であとは筋肉つきやすいっていうのがなんだっけ、やっぱ鶏肉系ですね、僕なんか。だから筋トレするときは必ずチキチキボーンかケンタッキーのあの骨なしチキンを買います。はい、
昔からなんかタンパクっていうかそういう鶏とかっていうのは筋肉をつきやすいってみんな言ってるんで、あとは大豆ですね、うん、納豆とか。自分はあの腕立てやってみたけど1回で50回ぐらいしかできないから、ね、やれる人はもう100回以上はやれるでしょ。あのこう休まずに一気にこうふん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 って。僕もね、やっぱ相撲とか見たりね、あとスポーツナンバーワン決定戦とか、昔大晦日とか年明けにやってたやつ、金小杉とか出たやつ、ああいうの見てね、自分もあこういう体になりたいなとか、男らしくなりたいなとか思ったことは何回もあって、それがそのテレビを見て刺激になって、自分もねテレビ見ながらやったこともありますし、うん、あとはちょっとスーパーでこう筋肉がつくものをネットで調べて買ってきたり、そう。やっぱり筋トレした後ってテストステロンが上がってるせいか、やっぱねすぐ抜きたくなるね、うん、すぐ2階に上がって、うん、なんかすげえムラムラする。筋トレやってる途中にあの頭に女性が出てきて、なんかそれを阻むね、筋トレを阻む、特に汗なんかかくとなんか超ムラムラするんだよ。なんかねこう分かります、暑い部屋の中でやったりするとタオルなんか用意してるんだけど、そう、自分はパンツ一丁スタイルがね基本なんですけど、トランクスで、うん、だけど音楽をかけながら僕はやりますね。あのそうすると、はかどります。なんかこうリズムに乗りながらやれるから、ちょっと変な格好になるけど、こう横にこうね、で片方の鉄アレイ5キロを近所のおじさんにあげちゃって、ちょっと後悔してたんですけど、あの今片方の5キロしかありません。ちょっとあげちゃったんで、そこのねなんか孫の子が欲しがってたみたい で近くの近所のおじさんが釣りと筋トレが趣味だったんで、片方あげちゃったんですよ。であとは僕なりの筋トレ方法がありまして、こう鉄アレを両手で持ちながら後ろにこう首の後ろのところに持ってきて前に持ってくるみたいな、そうすると大胸筋がいくらこの上の部分が鍛えられたり、あとはこう鉄アレを横に持ってみてこう自分のこの体本体部分にこう寄せてこうやったりとかね、あとは前に普通にこうやって持ち上げたり、あとは寝ながらこうなんだろう、バーベルみたいにこう鉄アレを両手で持ってこう上に上げたりね、そうするとまた大胸筋でしょ。あとはこう鉄アレをブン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 回したり、ブンブン丸じゃないけどね、それであとは縦に持って上げて下げたりしたり、こういろんな方向で持ったりね、こうけん玉みたいに、そういろんな方向で鉄アレを操ったりしてます。はい、そういう僕の何のオリジナルの筋トレ方法もあります。あとは体幹トレーニングって意外といけますね。あの自分バランスが悪いんで、体の平衡感覚の、だから、うん、マッソー TV ってので見て、体幹でなんかあの方もライズアップやってたみたいで、自分はライズアップはねあの無駄だと思います。あの走った方が早いと思う。あの食べなきゃいいんだよ。てかね、痩せるためには食べるな食うなってねよく言われますけど、それ本当だと思いますね。自分はチョコとか好きなんで、あのよく甘いもの食べちゃうから糖質がオーバーで太りやすくなっちゃうんですね。懐かしいよね、やっぱ筋トレ始めた時期って。ちょうど2004年ぐらいかな、5年ぐらいの冬かな、ソールドアウトの Too Old the Dreamers とかね、のエッペッパーでムーブとか聞きながらやってて、あとチューブのプロポーズとかね、うん、懐かしいね、うん、あとオレンジレンジとかね聞きながらね、そう走ったりしてましたけど、いやあれから13年で未だにね、でも全然筋肉質になったけどついてないけど、まあでもスクワットやると足がパンパンになりますね、うん、あのねオナ禁してる人絶対筋トレやった方がいい、ジムが必ず通った方がいいです、もったいないです。
あれも一つのオナキンのこのバロメーターで言えば、早く言えばこう野菜、魚、肉、果物だったら大体もう重要な方の野菜の部分には入りますね。うん。オナキンしたいなら筋トレしろっていう言葉もね、これはオナキン信者の間では有名で、そう掲示板にもねこう書きたいぐらいですけど、オナキンしたいなら筋トレしろって。